質問、心臓移植の時ドナーの心臓をどうやって運ぶんですか？回答、クーラーボックスに入れて運びます。今回の動画ではリアルな心臓が出てくるので、グロい画像を見たくない人はスキップしてください。心臓移植をする時は遠くの病院までドナーの心臓を取りに行かなくてはいけません。ドナーの心臓は特殊な液体で心臓の動きを止めてから取り出し、専用の容器に入れます。心臓は血液が流れていない間は低い温度で保った方が鮮度が長持ちするので、この専用の容器には氷が入っていたり、低い温度を保てるように設計されています。見た目はバーベキューなどで見かけるクーラーボックスと同じです。中身はお肉じゃなくて心臓ですが、最近ではドナーの心臓を止めることなく、心臓をドクドクと動かしたまま運ぶ機械が開発されて使用されています。この機械は酸素と栄養を含んだ血液を送り続けることができるので、心臓は体の外に出ていることにも気づかず動き続けます。今まで心臓を運ぶ時間は6時間以内と制限がありましたが、この技術によりこの制限時間を伸ばすことができると言われています。より多くの人が移植を受けることが可能になるかもしれません。心臓だけが動いているこの映像すごいですよね。その他の質問はコメントへ。